皆様、こんにちは。一言女王の一言です。今日はちょっとここからお届けしたいと思いました。青空で見てください。だーん。一言女王。55からのハッピーライフ。ジャニーズの件ですね。もうどんどん行かないと追いつかないので、今日は仕事をしながらなんですけれども、撮っています。現役のね、タレントさんとかが、コマーシャルの打ち切りとかについて、コメントをちょっと出している人とかもいてね、涙ながらに、もうジャニーさんを許さないみたいなことも言ってたんですけど、そのコメントがね、なんかやっぱりちょっと東とか、この間の会見と同じように、すごく涙で訴えてるんですけど、なんかちょっと第三者的な感じで、いまいち本当かなって思ってしまいました。で、あとは今現在も活躍中のグループで脱退した人が当事者の会に参加したりとかね、なんかどんどんそういう動きも出てきてるみたいなんですけれども、企業もね、最初は引き続き続けるみたいなことを言ってたくせに、一転してやっぱり契約更新しませんみたいに言うのって、やっと気づいたかなっていう感じではあるんですけどね。それが正しいことなんだと思うんですけど、やっとことの重大さに気づいたのかなと思いました。今まではそうは言ってもまあ大丈夫なんじゃないぐらいに思ってたのかなと思って、それが日本らしいというか、確かにタレントさんには罪はないと思うんですけど、でもやっぱり犯罪者の作った事務所で働いてるタレントだから、利益は会社に行くわけですからね。タレントはだからどんどんもうやめて、違う被害者になってるからいけないんですよね。被害者にならないで、もそこから抜けて新しい事務所にもう入って、それでもうどんどん前に進んで、被害者でなくなればいいんだと思いますよ。現役のね、タレントさんにはぜひとも頑張ってもらいたいと思いました。それでもう一つ YouTube 見てて、すごくこれは的を得てるなと思って、これは広めないとと思ったものがあったのでお伝えしたいと思うんですけど、まあ人気のね、 YouTube だし、人気のタレントさんみたいなんで、みんなもう結構知ってるかとは思うんですけど、 YouTube 大学っていうね、ショーがよく中田のあっちゃんって友達かみたいな感じで言ってるんですけど、その彼がね、なかなかいい動画を出してたんで、その中の一部に、これはやっぱり重要なのは世論ですよみたいなことを言ってたんですよね。で、本当にその通りだと思いました。法が要するに動かなかった、日本の警察とかが動かない理由とか、そういうのを分かりやすく説明している動画なんですけれども、その中で、これ私も知らなかったんですけど、要するに警察が動かない理由っていうのは、強姦罪みたいなのが、実は日本の法律って男性が被害者として認められていないっていう、男性は被害者にならないっていうね、そういうこと、それすごいなと思いました。前例がないっていうか、法律で認定されないものが来たらどう裁いていいかわからないっていうことで、それについてはアメリカにおいて言うと、同性婚とかね、LGBTQ の人たちに対する法律ができてないっていうところに似てる問題だなと思いました。で、私も海外に生活していて、なかなか日本に帰ったら、こう、どう対応していいかわからないみたいなケースがいっぱいあるんですよね。子供のこととか、戸籍がどうのとかね、市役所とか区役所って言っても、そこで対応する職員の人たちも前例がないから、ちょっと待ちくださいみたいな感じで、いつもすごい待たされて、本当に大変なんですよ。アメリカでも法律がどんどん改定されて、インターレイシャルっていうんですけど、要するに人種が違う人たちの間では結婚が認められなかったとか、なんかそれと似たような感じで、強姦罪っていうのもやっぱり日本では男性が被害者では認められてなかったっていうことが近年まであったそうです。この間サントリーの人が、幼児虐待、児童虐待だ、これはチャイルドアビュースだみたいなこと言ってましたけど、これもその YouTube 大学でも言ってたことなんですけれども、チャイルドアビュースっていうのは、日本の法律では親しか対象者として認定されてないっていうことみたいなんですね。アメリカではそういうことはないと思うんですよね。っていうのも、まあ保護者っていう人たちが多様性もあって、
って家族っていうのが親だけじゃないっていうか、親もいろいろあるし、親が血がつながってるとかつながってないとかそういうのもあるし、ゲイカップルとかね、そういうのもあるし、養子縁組なんかもいっぱいあるから、アメリカではそういうケースは聞いたことがないので、そうなんだって思ってしまいましたね。その時に思ったのは、使う言葉っていうのはちゃんと巧みにしないといけないんだなと思います。日本の法律だとチャイルドアビュースっていう幼児虐待みたいなことで言うと、その親しか対象になってないんだったら、やっぱり違う方向から進めないといけないし、今度は児童福祉法みたいなのになってくるっていうね、親の虐待とか親の権利みたいなことも出てくると思うんですけど、じゃあ何、親、その親には何の権利があるかっていうことだと思うんですよね。私は離婚してチャイルドカスティディっていうか、その親権のことについても、その前の夫と揉めたので、こう、まあ知る機会にもなったんですけど、その親権の中でもいろいろあって、監査権とか、財産管理権とか、養育権とか、で、それを、まあアメリカの場合は、この権利はあなた、この権利はこっちの人とかって、いろいろ話し合って決めるんですけど、それがもう本当にめんどくさいんですよ。それで、日本では離婚した時には、なぜか女性の権利みたいなのがすごく強い。強くて、母親が絶対的に権利を持ってるっていう風に聞いているし、でもそれって実は監査権みたいになると権利じゃなくて義務なんですよね。これは以前からも言ってて、その権利と義務を履き違えてて、実はそれって女性にとってはすごく後々苦しめられることになるんですよ、みたいなことを以前からも言っているんですけど、例えば浮気されたね、女性が腹いせじゃないですけど、お父さんには子供を会わせないみたいに言ってるとするじゃないですか。でもそれってすごく間違いで、やっぱ結局子供を育てなきゃいけないのは自分一人になってくるわけだから、監査権っていうか監護権っていうのは権利じゃなくて義務ですよっていうところを分かってですね、お父さんとかにも子育ても手伝ってくれなきゃいけないみたいなね、方向でやっていった方がいいんじゃないかなって、まあ私は個人的に思うし、まあもっとも不倫とかね、夫婦の問題なんで、そこに子供を巻き込むっていうこと自体もアメリカでは子供の虐待みたいになってしまうから、離婚する時にももう絶対に子供にとって一番ベストな方向は何かっていうことで話し合うし、親の事情で子供を親に会わせないとか、そんなのはもう本当に言語道断であっちゃいけないことなんですよね。言い換えればですね、不倫したからって悪い親だっていうふうにはならないのがアメリカなので、法律もそうだし、そういうことはちゃんと守られているっていうことなんですね。で、それともう一つ、日本でよく見かけられるっていうのは、親には懲戒権っていうのがあるみたいなんですね。で、これは確かにアメリカでもあるんですけど、要するにしつけをするっていう、しつけ権みたいな、ディスプリンっていう英語で言うと、で、そういうふうに子供とかをしつけるときにはある程度親にその権限が与えられてて、しつけっていうことで、まあ、ある程度ちょっと厳しく、その家庭のもとにおいて決まりを作るのは親に権限が与えられていますっていう、そういう権利だと思うんですけど、そのでもね、懲戒権っていうのが、まあ、アメリカにもあるのはあって、よくスポーツとかね、学校とかでもよく聞くんですけど、teacher's right とか、coach's right とかって言うんですけど、このクラブ、スポーツクラブに入るとコーチにある程度の権限が与えられるっていうのを親はサインしないといけないんですね。このスポーツをする、そのトレーニングをするためには多少のちょっと厳しい訓練をすることを許すっていうことに親は同意しないといけないわけですよ。剣道とかね、空手とかもそうですけど、やっぱりあれって結構アメリカ人にしてみたら虐待みたいに思える、声を大きく上げるとか怒鳴るみたいなね、そういうのもコーチには日本とかアジアでは許されてるみたい、当たり前みたいなことがアメリカでは結構驚かれたりするんで、でそういうことにサインをしなきゃいけない。で、例えばサッカーとかのスポーツクラブに入った場合に髪の毛を、まあ、日本ではよく坊主刈りにするとかあるけれども、うちの子供のサッカークラブの時にもやっぱり長髪はダメっていうことで、ある程度髪を切るっていうことはコーチが言っていいみたいなことをね、言ってたんですよね。
で、そういう懲戒権っていうのが日本では権利っていうのの以前になんかこう常識としてはびこってるんじゃないかなって思うんですよね。だから親だったら子供に厳しくするの当たり前で、それが虐待とまではいかなくてもそんなの当たり前みたいに言われて親を訴えるなんていうことありえないんですけど、アメリカだとね結構親を訴えるっていうケースよくあるし、なんか結構あるんですよね。で、例えばその財産管理権にしても親がね勝手に子供の例えばお年玉とかそういう細かいものですけど勝手に使ったとかね、結構平気で、日本だったら当たり前っていうのは変だけど、まあ、よくあることでもアメリカだとそういうのってもう子どもの権利としてしっかり守られてるし、そうかと思えば財産管理で言えばちょっとこの間もブリトニー・スピアーズがお父さんを訴えてたんですけど、多分ブリトニー・スピアーズはデビューした時とかまだ子どもだったからお父さんが財産管理をしてたと思うんですけど、もう40以上ですよね彼女。でも未だにそれでまだ財産を自分が好きなように使わせてくれないみたいな感じでお父さんを訴えてて、ついこの間裁判に勝ったんですよね。あともう一つ思ったのは、だから契約があってその辺はなかなかその懲戒権とかももしかしたらなかなか警察とか法律が介入できないっていうのは、そういう暗黙の了解みたいな、日本だとそういう権利、親の権利みたいなのがはびこってて法律で決められてないものがあるからなかなか難しいと。ただ児童福祉法みたいに関して言うと、そこでは全ての児童は幸せに健やかに育つ権利があるみたいなところで決められていると思うんで、親とか関係なくそういうことが少しでも邪魔されているんであれば国がねちゃんと介入できる法律があると思うんですよね。だからそういうのをうまく利用してですね、この問題については解決したらいいんじゃないかと思いました。でもう一つね、